いよいよたどり着きました。ここが長岡にある河合継之助の馬場です。ご視聴ありがとうございます。旅する昨日の話の川真です。この旅行動画にコメント高評価チャンネル登録お願いします。只見線復活編いよいよ最終回になりました。合わせて河合継之助の人生をたどる旅の最終章でもあります。現在の時刻が朝の6時34分です。なんでこんな早い時間帯に撮っているのかと言いますと、この映像を撮っている当日の長岡の天気、これからどんどん悪くなっていくということで、こんな早い時間帯にオープニング撮ってます。もうあとやることは決まっています。最終回らしく早速本題に入りたいと思います。今回も最後までお付き合いください。というわけで早速長岡駅に背を向けて歩き始めていますが、オープニングで言い忘れていました。今回の旅行動画でやることは2つあります。河合継之助のお墓に墓参りをすること、それから長岡市にも河合継之助記念館がありますから、そちらの記念館に足を運ぶこと、こちらは事前に長岡市役所から限定的に撮影を許可されています。その目的を果たしましたら寄り道もするかもしれません。そういう意味も含めて楽しんでいただければ幸いです。こうして初めて足を運んだ新潟県長岡市の街をマップアプリを頼りにしながら約10分程度歩き続けまして、するととある寺院にたどり着きました。このお寺の名前は永領寺と言います。河合継之助のお墓は会津若松、只見町、そしてここ長岡市の3カ所にありますが、長岡にある河合継之助のお墓はこの永領寺にあります。それでは、まだ朝の7時もならない、こんな早朝にお墓参りをする罰当たりを申し訳なく思いつつ、永領寺さんの境内に入りまして、河合継之助のお墓を見つけましたら、墓地なので、ちゃんと手を合わせてお墓参りをして、なるべく早めに引き上げたいと思います。行ってきます。本堂へと進むと、ちょうど左側に梵鐘が見えました。僕以外にこの境内に誰もいませんので、なるべくご迷惑にならないように撮影を続けたいと思います。どうやらこれが本堂のようですね。墓地をカメラで撮るというのは気が引けるところではあるんですが、これが境内の地図ということなので、河合継之助のお墓は、ここですね。手前の方に長岡藩を代々治めた牧野家の歴代藩主のお墓があります。とにかくこちらの12番の番号が振ってある河合継之助の墓へ行ってみたいと思います。河合継之助のお墓だけにしようかと思ったのですが、この方もかなり重要な人物なのでご紹介させていただきます。深見虎三郎、長岡藩の軍目付で重卒大将を務めた人物です。僕もこの看板を見るまではすっかり忘れてたんですけれども、御茶屋会談の時に河合継之助に同行したのは彼だと言われています。しかしながらその深見虎三郎も山形での戦いで負傷し、そのまま亡くなっているそうです。現在はこの墓地で安らかに眠っています。すいません、ほんと気移りしやすい僕の性格を心からお詫びします。ただまあ見たい方もいらっしゃるかもしれません。これが長岡藩を治めた牧野家の歴代藩主の方々のお墓だそうです。今度こんな朝っぱらから、罰当たり極まりないと思うんですけれども、いよいよたどり着きました。ここが長岡にある河合継之助の墓です。只見町にある河合継之助のお墓には、灰とわずかな彼の骨が納骨されていますけれども、こちらにはその大半が納骨されています。それでは、こんな早朝に、しかも、手向ける花も持ち合わせていない、かなる罰当たりぶりとは思うんですけれども、河合継之助のお墓に手を合わせたいと思います。それにしても危ない感じはしますけど、天気が持ってくれてよかったです。
なんとか晴れ間が見えているうちにお墓参りをすることができてよかったです。ご覧いただきましたように、長岡の永領寺さんにある河合継之助のお墓に手を合わせて墓参りを終えてきました。河合継之助の人生をたどる旅、この旅行シリーズ、只見線復活編の後半の大きなテーマとして僕なりに向き合ってきました。ここで一つ解説を加えさせてください。彼が亡くなった福島県只見町にある河合継之助記念館ができたのが1973年と言われています。一方で、長岡の河合継之助記念館ができたのが2006年と言われています。この温度差の原因は一体何なのか。一説によると、長岡での河合継之助の評価は今では考えられないほど悪かったと言います。その大きな原因はやはり生まれ育った故郷を戦火に巻き込み焼け野原にした滞在人というイメージがつきまとっているからでしょう。そのような印象から、長岡にある彼の墓は石を投げられることも多く、墓石が原型をとどめないほど大きく形を変えてしまった、そのように聞いています。そして映像では映しきれなかったかもしれないんですが、実在の墓石に戒名も何も刻まれてないんです。これも一説に過ぎませんが、ある意味で河合継之助自身、ふるさとでの自分の未来がこうなることを予見していた節があるんです。多くの人々に恨まれ憎まれても仕方がないことをした、そういった思いがどこかにあったのかもしれません。今となってはその真意を掴む術はもうないんですけれども、だからこそ僕はこう思うんです。人は誤解に飲まれやすい生き物だと。そのせいで人は人を疑い、時にはお互いの理解が深まらないうちに相手のことを深く傷つけてしまう。多くの場合、深い溝ができたままではその関係性の修復はなかなか進展しないものです。ある意味で僕個人の意見であり経験談でもあるんですが、そのようなある種の理不尽を何度となく体験してきました。一方で河合継之助の思いは随分と時間がかかりましたけれども、ふるさとの人々にもようやく理解され始めたように僕は感じています。このことが不本意にもかかわらず、戦争を決断するに至った彼自身の心が約150年の時を超えてやっと安息を得たように思えてなりません。ですから今回墓参りをした時に彼の魂に対してこう伝えました。時間がかかりましたけど、もう大丈夫ですよ。たくさんの人々があなたの心を理解し始めてます。だからこれからはどうか安らかにお眠りくださいと。それでは時間になりましたので、長岡の河合継之助記念館入館したいと思います。早速入館をしまして、受付の方でこちらの入場券も購入させていただきました。大人1枚200円ということで、で早速後ろに見えているんですけれども、こちらが長岡藩の藩旗ということで、今回特別に撮らせていただきました。こちらが長岡市の河合継之助記念館に所蔵されているガトリング砲です。こちらもレプリカなんだそうです。こちらも記念に撮っていいですよということで、河合継之助の銅像です。最後に長岡の河合継之助記念館のお庭、特別に撮影許可がおりましたので降りてみたいと思います。結構広いですね。ここは河合継之助が生まれ育った邸宅跡だということで、ここに武家屋敷があったことを忍ばせるようなお庭になっています。敷き詰められた砂利ですとか飛び石などが当時の面影を伝えてくれるような気はします。それでは長岡でも河合継之助の人生をたどる旅、すべてお見せすることはできましたので、ここからは肩の力を抜いて、僕のように酒好きにはたまらない場所が長岡駅の構内にあるんで、そちらをご紹介したいと思います。長岡駅に戻ってきました。さあこれからのんべえタイムのスタートと言いたいところなんですが、ちょっとだけうんちく語ってもいいでしょうか。長岡駅の駅前の広場にはこういうモニュメントがあるんですけれども、ここで質問です。日本で唯一駅から徒歩0分のお城ってどこでしょうか。正解はここ長岡城です。お城ってどこって思うじゃないですか。長岡駅がある場所、実はここに150年前まではお城があったんです。長岡城が、お城好きの人の間では鉄板のねらしいです。僕は最近知りましたけどね。
それじゃあ早速長岡駅の構内に入ってみましょうか。やってきました。ここが長岡名品の館本酒館さんです。お土産屋さんでもあり、ここで新潟の地酒が楽しめるそうですので、早速行ってしまいましょう。それでちょっとその前に見ていただきたいものが、見てください。ショーケースにずらーっと、新潟は米どころであり、米どころということは酒どころでもありますから、こんでだけの銘柄が楽しめちゃうんですよ。これ期待値高めないでどうするんだっていう話ですよね。本酒館さんに入りまして、カウンターの横にこの利き酒番所のご案内ということで、いろいろと説明あります。参考にしていただければ幸いです。500円を支払って、ここにあるのは、おちょこと、利き酒5回分のメダルです。この本酒館さんには、新潟県内の89の蔵元さんのお酒が全部並んでいるそうです。他にもお客さんいらっしゃるので、全部は映しきれませんが、興味の湧いたものを順番に飲んでみたいと思います。まず最初にこれ行ってみましょうか。もう定番中の定番、南魚沼市八海醸造さんの八海さん。じゃあここにおチョコがありますから、おチョコをスタンバイして、メダルスロットがここにありますので、メダルの枚数が2枚必要ですから、じゃああと3回しか使えないですね。えい、こっちじゃない、こっちは戻ってくる方だ。ほんと落ち着きがなくてすみません。1、2で、はい、出てくるかな。あ、このボタンを押すんですね。お、出てきました。出てきた。お、ご覧ください。この琥珀色、透明な色、ちょっと飲んでみましょうか。では、八海さんをいただきまーす。うん、下の上にほのかに甘みが乗っかってくるんですよ。それがつるっと落ちてくる感じがあって、本当に飲みやすいです。人気銘柄になるのもうなずけますね。次はこれを飲んでみようと思います。越後通貨名ワイン酵母仕込み。白ぶどうのような果実感があって、甘めの白ワインのような味わい。日本酒とワインのコラボレーション、面白そうです。早速飲んでみましょうか。ここにおチョコをセットして、さっきのように間違えないようにしましょう。メダルをセット、ボタンを押します。たっぷり疲れましたね。これが越後通貨名ワイン酵母仕込みです。いただいてみましょうか。こちらの越後通貨名ワイン酵母仕込みいただいてみます。ああ、一気に飲んじゃった。でも確かに白ワインの味がほのかにしますね。それでいて、スルッと入ってくるんですよ。これはいいな。最後はこれ行ってみましょうか。メダル2枚必要です。星の完売。日本酒好きに星の完売を知らない人多分いないと思うんですよ。この星の完売際の10枚吟醸、ここに説明があります。すっきりとしたキレイと辛味の中に、ほんのりと渋み、酸味を感じます。舌の上にグレープフルーツのような味わいを残しながら、スッと消えていきます。さすが星の完売。早速、ここにおチョコをセットして、ここにメダル2枚ありますから、最初に失敗してるんで、もう間違いませんよ。メダルを2枚セット。そしてボタンを押します。追加れました。この透明度の高い琥珀色。素晴らしい。飲んでみましょうか。では、あっという間ですが、最後の一杯になりました。星の完売祭、純米吟醸。いただきます。また一気に飲んでしまった。もったいない。でも確かに舌の上に乗った瞬間にフルーティーな味わいがふわーっと口の中に広がっていくんですよ。これは腸がつく有名な銘柄の筆頭格になってもおかしくないんですよね。まあ、というわけで、本当に駆け足だったんですけど、3銘柄試飲をしてみました。どうだったでしょうか。長岡での楽しみが増えたなと思っていただければ嬉しいです。
長岡駅の3番ホームにやってきました。あっという間に駆け抜けた3泊4日の只見線復活編。振り返ってみると、強行スケジュールではあったんですけれども、いろんな人々の優しさ、あったかい心に触れることもできまして、そしてシリーズの後半の方では、河合嗣之助という幕末期に活躍し、無念の死を遂げた、まさにラスト侍。その人生を辿る旅を僕なりにしてみました。どうだったでしょうか？この旅行動画についてもそうですし、シリーズ全体を通して楽しんでいただけたでしょうか？ぜひコメント、高評価、チャンネル登録をお願いします。もし、この旅行動画から見始めたよという方、この只見線復活編の第1話から見返していただければと思いますし、1話から最終話まで見てくださった方には、本当に心から御礼申し上げます。ありがとうございました。次回の旅行シリーズは、撮影時期がちょうど紅葉シーズンに重なりますので、遅ればせの配信にはなるかもしれませんが、紅葉を楽しんでいただけるような内容をお届けしたいと思っていますので、ぜひ、以前配信した旅行動画も見返していただきつつ、次回の旅行シリーズについても楽しみにしていただければと思います。これから僕は新幹線に乗って東京へ帰ります。初めて JR 東日本のアプリを使って、 IC カードあるじゃないですか。一人は一名必ず交通系の IC カードを持っていると思うんですけども、その IC カードに新幹線の乗車券を紐付けができる機能を使って、今回は新幹線の乗車利用をします。とてもワクワクしています。残念ながら新幹線中の方をお見せすることはできません。これからお見せするエンディングで、長岡駅の新幹線のホームに入線するところを持って、この只見線復活線をエンディングとさせていただきたいと思っています。いろいろ脱線してしまいましたけれども、今回の旅行シリーズ、そしてこの旅行動画を見ていただき、本当にありがとうございました。